今日のテーマなんですけど、屋根の修理に関する情報を今日はお届けしたいなと思っていまして、日本瓦、要するに瓦ですよねの、正しい修理方法についてというテーマをお届けしたいなと思いますので、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。石川商店の方ではすでにこのブログの記事の中である内容ではあるんですけど、これを読んでいて、確かになんかいざ瓦の修理ってなんか気にすることとか注意しなきゃいけないこととかいろいろあるのかなと、その辺を伺えたらと思っています。はい、はい、なんかあの冒頭から、まあ、その記事の流れでいくとなんですけど、実は知らない人が多いっていうことで、そもそもなんか瓦の正しい修理方法とかなんか良くない修理方法みたいなっていうのがあるんですか？そうですね、一般的に漆喰をやんなきゃいけないとか、そういう漆喰剥がれたら、まあ、すぐやり替えないといけないとか、まあ、そういうイメージがあると思うんですけど、はいはい、まあ、なんか実は案外そうでもないじゃそうでもないなかったりして、あ、そうなんですね。でそのあたりが、まあまあまあ、漆喰が全く無駄だってわけじゃないんですけど、その全てにおいて漆喰が万能ってわけではなくて、とか、まあ、いろんなそんな感じですかね。まあ、ちょっと細かいこと言っていくといろいろあるって感じですね。ああ、わかりました。その辺は全然なんとか深掘りをしていけたらと思うんですけど、そもそもその、はい、瓦のまあ修理って自分たちでやるものではないと思うので、業者さんに任せるものだと思うんですけど、そもそもその 業者さんの認識っていうんですかによっても、なんかそのまちまちというかばらつきがあったりするものなんですか、これって？そうですね、結構まあ難しい問題ではあるんですけど、はいはいはい、まあ、特に、まあ、瓦屋さんと、まあ、その他リフォーム屋さんみたいな形になってきたときに、もうちょっと細かく言うと、その屋根屋さんの中でも板金屋さんと瓦屋さんっていう形では、まあ、基本は分かれていて、なるほど、なんか金属屋根とか、そうですね、そうですね、はい、はいはいはい、で、まあ、もともとはそんな感じで分かれてたんだけど、まあ、今瓦屋さんの 95% ぐらいは板金とかもやってる、まあ、全ての屋根材もやってるんで、はい、まあ、瓦屋さんイコールまあ屋根屋さんみたいな感じで考えてもらっていいんだけど、まあ、全部やるっていう感じで考えてもらっていいんだけど、ただ板金屋さんで瓦やるっていうのは結構珍しくて、あ、なるほど、はいはい、ほとんどいないと思います。うーん、まあ、そういった意味では、あの瓦屋根に関しては、まあ、屋根屋さんの中でも瓦屋さんに頼んでほしいっていうのが一つある、はい、っていうのと、うん、まあまあ、それと同じくくりでいくと、まあ、そのいわゆる世の中には屋根工事やりますっていう会社がまあいっぱいあるんだけど、ええ工務店さん、大工さんだったりとか、まあ、いわゆるリフォーム屋さんだったりとか、まあ、全然関係ない塗装屋さんだったりとか、まあ、そういうところでも、はい、まあ、なんか例えば漆喰やりますよとかそういうことを言われるケースがあるんだけど、基本的にはそういうところだと、まあ、ちょっといろんな問題が出てくる可能性があるので、はい、基本は瓦屋さんに頼んだ方がいいかなと思います。なるほど。なんかその今のお話を聞いてて、屋根屋さんにもそもそも瓦を扱うことから始めた屋根屋さんと、その金属屋根とかそういったものを扱うのから始めた人たち、まあ、そこはなんか瓦はやって、もともとは瓦はやっていなかった屋根屋さんっていうのがあるってことなんですか？そうですね、はい。それってこう、なんていうんでしょう、多いのはどっちの方が多いんですか？どっちの方が多いんだろう、あんま変わんないんじゃないかな。板金屋さんの方が多いのかな。なるほどなるほど。なんか、あ、そうか、なんか勝手な素人ながらのイメージでいくと、瓦を扱ってる屋根屋さんの方がなんていうかこう歴史が古いっていうか長いというか、まあやってるのかなとか。そういうわけではないかな。そうなんですね、そうなんですね。うん、例えばその昔から どっちもあって、分かりやすいので言うと、神社の銅板葺きみたいなのあるじゃないですか、はいはい、神社とかお寺とかの、あの、うん、ありますね、まあまあ、初めは銅の十円玉みたいなの入れたけど、まあ、普通見ると緑色になってると思うんですけど、うんうんうん、ああいうのって、まあ、昔から板金屋さんがやってて、はいはい、で、まあ、同じく、まあ、神社とかお寺とかで瓦屋根に関しては瓦屋さんがやってて、うん、はい、だから どっちもずっとある感じです。なるほどなるほど。じゃあそういう、はい、始めた時期とかではなくって、店ごとにどっちをやりたいか、どっちの専門でやりたいかっていうのを昔から分かれてたってことです。まあそうですね、まあ、なんでどっちをやりたいかっていうのはよく分かんないんだけどなんか分かれてた
そう、確かになんか、今までずっと石川さんとこう話してくる中で、基本的に全部扱われてるじゃないですか、石川商店。そうですね、なんか屋根屋さんっていうと、もうそれが普通だと思ってたんですけど、結構その瓦の扱いとかに関して、その板金が強いのか、瓦に強いのか、みたいなのがあるっていうのがちょっと意外だなと思って。そうですね。で、まあ、うちもその話のあれからすると、まあ、瓦屋ルーツで板金もやってるっていう、まあ、感じですね。ありがとうございだます。から、まあ、まあ、今はだからどっちが強いっていうわけではないんですけど、まあ、どっちもやるっていう感じです。わかりました。ちなみにそういうのって何で見分けたらいいんですか？それこそ石川商店だったらもう石川商店で瓦とか一切ないじゃないですか。そうだね。まあ、特に何やったかわかんないとはよく言われます。前もなんかしゃべってたけど、その瓦に強い屋根屋さんなのか、その板金なのかって、なんか見分ける方法とかあるんですか？まあ、大体は、板金屋さんは、まあ、例えば、うち石川だから、まあ、石川板金とか、そう、板金ってつくことが多いかな。まあ、ほんとそのまま、石川建築板金とか、まあ、わかんないけど、まあ、そんな感じ。あとは、まあ、瓦屋さんだったらは、石川瓦工事とか、石川瓦工業とか、なんかそんな感じかな。もうだからまあ、あとは石川瓦店とか、そんな感じ。そういう、もう本当に板金ってついてたりとか、瓦ってついてたりとか。で、まず最近始めた感じだと、屋根工事とか、なんとか屋根店とか、そういうところも多いかな。確かになんかちょっとその今少しお話にあった、まあリフォーム、まあ、全てが別にいいとか悪いとかっていう話じゃなくて、リフォーム業者とかだと今みたいなその屋根工事とか、結構そういうなんか全般やれますよみたいな感じのところが多いような印象があるんですけど、そういうところ、まあ、リフォーム系のところとかだと、あまりその瓦のこととかが専門的じゃないところもあるみたいな感じなんですそうですね。すべてがそうだとは思わないですけど、基本的にはリフォーム屋さんとか工務店さんとかで屋根見ますよっていうときは、僕ら屋根屋がつままれていくだけです。なるほど、なるほど。まだじゃあそこになるけど、ちゃんとそういうところに依頼されたり、振られたりすることがあるってことですね。そうですね。だから、まあ、いろんな、中にその瓦屋さんとか板金屋さんとかいると思う、所属してると思うんですけど、まあ、そこが当たり外れが出てくる感じはあるかもしれない。確かになんかそういう時って他のことでもそうかもしれないですけど、自分で選べないですもんね、そういう場合ってね。そうですね。で、例えば瓦屋根なんだけど、その工務店さんには板金屋さんしかいないみたいな時にどうすんだっけみたいなところなんだけど、とりあえず漆喰でもやっとくみたいな感じになっちゃう可能性もなくはないって感じです。かりました。いや、なんかそういう、まあ、ちょっとすごい今入り口のところで今お話ししてたんですけど、そもそもなんかそういう時にこう一般の人たちが防ぐ方法というか対処することってあるのかなと思ったんですけど、なんかその入り口のところ、問い合わせをする時みたいなところってどうすればいいんですかね。すごいざっくり聞くんですけど。基本、瓦屋根であれば、まあ、さっきもあれしたように、瓦屋さん、まあ、なんとか瓦店とか、まあ、うち石川商店だけど、まあ、瓦やってますみたいなところに、連絡をしていくっていうのが第一歩ですね。で、それの参考になるかもしれないのが、まあ、組合があって、全日本瓦工事業連盟っていう全部漢字で書いてる、まあ、すごい漢字の団体があるんですけど、そこのホームページ行くと加盟店みたいなのが出てくるので、基本的にはそこには瓦屋さんしかいないっていう感じですね。だからそういう、まあ、加盟店から、まあ、探すっていうのもありですね。そうですね。ただ一つ問題なのは、怒られそうだけど、え？まあ、相性とかピンキリだってこともあるので ああ、はい。必ず、まあ、一件一件確認していってほしいんですけど、その時の確認事項で一番重要なのは、今で言うと、そのガイドライン工法っていうのがあって、はい、ガイドライン要工法。は、まあ、取説通りやってね、みたいな感じなんですけど、前も何かで話しましたね。マニュアル通りちゃんとやって、耐震とか耐風とか、まあ、そういったことを考慮した工事方法でやってね、みたいなガイドラインみたいなのがあって、それ通りやることをガイドライン工法って言うんですけど、で、そのガイドライン工法と言って、いや、何それっていうところは頼まない方がいい。もう新築ではそれ義務化、法律で義務化されている
工事方法なので、うん、あの絶対やんなきゃいけないんで、はいはい、それ知らないっていう時点でもうアウトだと思って、あもう やめてもらっていいです、うん、でそれが曖昧だったり、まあ、なんかガイドライン工法で当然やってくれますよね、まあ、リフォームでもやってくれますよねみたいな話でしたときに、あもちろんですみたいな、でちなみに普段どういうあれでやってるかって教えてもらっていいですかみたいなことで、まあ、こういう工事方法あってこれですみたいなことがすんなり出てくるなら全然大丈夫って感じですね。いや、わかりました、ありがとうございます。なんかその、次のステップというか、屋根のそのなんていうんですかね、自分たちでまあこれ修理したいなみたいなのがあって問い合わせするときはまあそれでいいかなと思うんですけど、なんかそのリフォーム業者さんとかがまあよく指摘すること3つみたいなのがブログでも挙げられてるんですけど、はい、さっき言ったその漆喰が剥がれていって雨漏りがしそうですとか、うんうんうん、でそれからなんか瓦がずれて雨漏りしそうです、であとはまあ台風地震対策に、瓦を接着剤で固定しましょうということをまあよく言ってくるよっていうのは、まあ、まさにこの3つに関しては注意してねっていう意味だと思うんですけど、はい、これってもう結論から言うと3つともなんていうか間違い、ま、間違いではないんだけど、まあ、そこからいろんなトラブルにつながることが多いので。なるほど。だから、こういう感じで聞かれたときに、じゃあそれぞれ、まあ、どういうことに注意したらいいかみたいなのを順にお伺いしていけたらと思うんですけど、はい、まあ、一つ目、その漆喰が剥がれていて、まあ、雨漏りがしそうですみたいなことから屋根の修理を提案されたときっていうのはどういうふうに対処すればいいですか？基本的には漆喰が取れてるとか落ちてるっていうだけではすぐ雨漏りはしないんで、うんうんうん、なので今すぐ工事が必要というわけではないです。なるほど。緊急性は高くないですよっていうことですね、まず。はい、だからそれがもう漆喰落ちてるから今すぐやんなきゃダメだみたいなことを言われたら、うん、ちょっとおかしいなって思ってもらっていいかなっていう感じですね。じゃあ次のその瓦がずれて、はい、雨漏りしそうですっていうところはいかがですか？まあ、この、まあ、ずれてる度合いにもよるんだけど、うん、完全に、まあ、ずれてどっか横向いちゃってるとかそういうことがあれば、まあ、外れちゃって落っこっちゃってるとかそういうことであれば雨漏りに直結しますけど、まあ、多少のずれはもうは初めから多少ずれてるんで、多少のずれでも簡単には雨漏りしないです。なるほど、なるほど。あ、もう、はい、そうですね、わかりました。はい、で次にちょっと3つ目いきます。はい、台風地震対策で瓦を接着剤で固定しましょうっていう、これはいかがですか？これに関しては、一番言われてる感じだとラバーロックっていう工事の名前で言われてることが多いんですけど、まあ、いろんな言い方があるんで、ラバー止め接着工法とか、まあ、なんかいっぱいあるんですけど、言い方が、まあ、要は、まあ、接着剤で瓦同士くっつけていきましょうみたいな感じですね。なんか前もなんかラバーロック工法の話を一回お伺いした時があったと思うんですけど、はい、なんかそうですね、瓦ってそもそもあまりその固定しちゃうことが結局それがなんか雨漏りになっちゃうみたいな話ありませんでしたっけ？そうですね、固定した方がいいんですけど ラバーロック的な固定方法だと雨漏りしちゃう可能性が出てくるので、そうじゃない形でちゃんと釘打って固定する方がいいみたいな感じですね。なるほど、固定の仕方がちゃんと。でラバーロックは実は理にかなった台風とか耐震工法ではあったりはするんだけど、うんうん、そのもともと止まってる釘の力を分散していくような形になるんで、うんうん、そもそも固定されてないところに ラバーロックやってもあんまり効果が出ないんですよ。そもそもその固定しているものを、その固定している力を全体に行き渡らせようっていうのがラバーロック候補っていうと、本来の、まあ、効果的にはそういう形になります。なので、ま、全く固定してないところを全部やったとしても、まあ、要は全く固定してないから1枚だけ何もしなければぶっ飛んでいくみたいな、はい、ところがラバーロックでくっついてたら10枚一気にぶっ飛んでいくみたいな感じになっちゃうってことです。張り付いてしまって、はい、まとめてバーってこう、まあ、そうですそうです、まあ、イメージ的にはそんな感じになっちゃうと思います。ありがとうございます。一応なんかそうですね、今その大前提としてその日本瓦のその瓦の屋根を修理することが必要な状況っていうのは、まあ、今言ったようなその、まあ、例えば瓦が割れてるとか、
まあ、今ちょっとお話も出てきましたけど、まあ、ずれるというか、なんて言うんでしょうね、もうなんか本来あるべき場所にないというか、剥がれてしまっているような動きとか、まあ、多分基本的に修理が必要な状況というのは、そういうケースですか？そうですね、まあ、一番分かりやすいのは割れてる、ずれちゃってる、ずれちゃってるというのは大きくずれてるって感じですね。ああ、なるほど。なんか今のその、なんか漆喰が剥がれてるとか、瓦がずれてるって、まあ、その、なんていうか、こう、良くない状況のほんの一部のところを言われてるだけの気がしていて、だからまあなんか見るんだったらこう全体的に見て、まあどれぐらいこう劣化してるかとか傷んでるかみたいなのをちゃんと判断した上で修理するかしないか判断した方がいいっていう感じでしょうかね。そうですね、ありがとうございます。なんかそれに行くと、その3つ目のなんか固定しましょうっていうのはなんか一見なんか修理の対処してるっぽいですけど、もしかすると、そのなんか修理にそもそもなってないかもっていうことも考えられそうだなと思って。そうですね。あとはその全体補強みたいな、まあ、要は耐震、耐風みたいなことをやっていこうとすると、割と瓦屋根の場合って、なんていうのかな、部分的にやることが難しくて。ここだけなんかするとか。そう、そうですね。で、まあ、簡易的にやるのが、従来はちょっと難しい部分があって。それで言うと、なんか全部やりかえなきゃいけないみたいな なりがちだったんですよ。はいはい。で、そうすると、まあ、100万とかじゃ済まない、瓦屋根の場合だと、まあ、簡単に200万とか300万とかの話になるんですね。で、対してそのラバーロックだと、まあ、それ100万ぐらいでできますよみたいな話になって、まあ、2、300万が100万だったら安くていいなって感じになるじゃないですか。なりますね。でも、まあ、どう頑張って高く見積もっても原価15万ぐらいだと思うんですよ。そうなんです。すごく高く見積もってね。すごく高く見積もってね。はい、ラバロック本気でやれば多分2人で2時間ぐらいで終わると思う。それに100万とか。で、材料も、まあ、今値上がりとかしてるけど、まあ、2万、まあ、2万から、まあまあ、3万前後ぐらいだと思う。だから、そんなにしない。それ、あの、石川さん的にそんなにぶっちゃけてしまって大丈夫なんですか？まあ、基本、全然大丈夫です。はい、あ、そうなんですか。ああ、なるほど。まあ、これ言うと怒る瓦屋さんもいるんだけど。まあ、そうそう、あとラバーロックの難しいところは、さっき言ってたちゃんとした瓦屋さんの中でも賛成派と反対派があって、ああなるほど、それをこう推奨してるところと、やらない方がいいよっていうところがあるんですね。そうですね。なんでなんだろうって、まあまあ前も言ったかもしれないけど、その効果があるっていうのと効果がないっていう人がいて、でまあどっちが本当だかよく分からんけど、まあそれで分裂してるみたいな感じです。なるほど。だったら調べればいいじゃんって言って調べたんですけど、実験して。まあ、その結果的には効果がなかったんで。基本的にうちはラバーロックには反対です。なるほど。で、ただ、やり方によっては、ラバーロックの効果を出す方法があって、まあ、要はさっき言ったように、途中途中釘とかで固定していけば、ラバーロックって実は合理的な、なんだろう、耐震耐風工法になるので、まあ、そういったところも含めて実験して、まあ、新しいラバーロックみたいなのも開発したりもして、ラバーロックするんだったらこうやってねみたいなこともやってはいるので、まあ、全部が全部反対じゃないんだけど、いわゆるラバーロックはやめた方がいいって感じです。それであれでしたっけ、ウッドロックでしたっけ。ああ、そうですね。です。確かに。だからそれはなんか違うやつでも取り上げた気がするので、また概要欄にリンク貼っとこうかなと思います。はい。ありがとうございます。最後ちょっと最高のテーマで聞きたいなっていうのが、その台風地震に強い家っていうか改修工事みたいなところ、今ちょっともお話しいただいたところと重なるんですけど、まあ瓦の修理をするにあたってで、まあそこでこれからもまだ長く住みたいとかっていう風になってくると、その後のところちょっと補強したいとかいうこともあるんじゃないかなとは思うんですけど、まあそういう風にやる上で、まあ多分大事なポイントがあるとは思うんですよね。修理するんだったらとか改修工事するんだったらここを抑えようみたいな。で、多分まあ先にちょっとそのブログの中からも見ていると、ポイントとなるのがやっぱりその棟の修理なのかなみたいなのがあるんですが、そのあたりいかがでしょうか。そうですね。瓦屋根で、
まあ、雨漏りっていうのはもちろんどこでも起こりうるんですけど、その台風とか地震とかそういった部分での災害予防みたいな観点でいくと、一番被害に遭ってる箇所っていうのが、その棟、まあ、屋根のてっぺんの蓋の部分ですね。で、瓦屋根の場合は特になんか瓦が何段か積んであって、まあ、高さがあるみたいなこと、まあ、風当たりも地震の揺れも大きいみたいなところがあるので、まあ、より被害に遭いやすいんですね。うん、で、そこの部分に関してをとりあえずやってしまえば、まあ、8割9割の被災は抑えられるって感じですね。なのでその胸の部分に関してはとりあえずやっといた方がいいっていうのを推奨しています。ガイドライン工法はまだちょっと関係ないかもしれないですけど、胸を補強しようと思うとどういったところを対策しておくのが一番いいんでしたっけ？そこで言うとガイドライン工法っていうのもやっぱり関係してきて、なんかその昔のお家とかでやってなかったりするとちゃんときちっとそういう工法でやり替えるというか回収した方がいいっていうところが一つ。そうですね、はい、その通りです。なので昔ながらの工事方法じゃなくて、まあ、新しいガイドライン工法の、まあ、どれかの工事でちゃんとやり替えるっていうのが一番重要ですね。まあ、簡単に言うと昔の工事方法って、まあ、よく言われてるのが大回し動線固定なんて言えばいいんだろうな。要は瓦が3段ぐらいなんか、まあ、のし瓦、この後ろで瓦割りしてるこの、はいはい、のし瓦が3段ぐらい積んであって、その上にまあ 半円の丸瓦っていうのが1個ついて、まあ、それで棟瓦一体となって防水を取ってるんですけど、その3段とこの上の蓋4枚みたいなのをこの銅線っていう金属の線で新聞をゴミ出しするみたいな、雑誌をゴミ出しするみたいな感じの感じで束ねてポンと置いてるみたいなイメージなんですよ。あそこの部品って、その部分自体が。そうですね、うんうん、はい、あの大回し工法っていうのが、はい、それが昔ながらの工事方法で、要はその土台の土の上にドスンとその本の束を置いてるみたいな感じです、はい、なのであの何で持ってるかっていうと、そのまあ全体の重さと、あとは下の土台の土の粘着性といえばいいのかな。ああはいはい、まあ、それによって固定されてるっていう感じなんですよ。うん、はいはいはい。ただ基本乗っかってるだけなので、そういうことですよね。危ないと、うんうんうん、いうことで、なおかつその、まあ、年数が経ってくるとその下の土のがだんだん乾いてくるので、接着効果っていうのが薄れてきちゃう、うん、大雑把に言うとそうなんです。なので、古い工事方法だと崩れやすいですね、うんうんうん、で対して新しい、まあ、ガイドライン工法っていうのはまあ、いろんな工事方法があるんですけど、根本的にはその束にしてドンって置くんじゃなくて、その瓦一枚一枚に対して屋根側から固定する線を出して、うんうんうん、でそれをしっかりと一枚一枚祝いて固定して、まあ、ずれるのはしょうがないけど、少なくとも落下することはなくそうという形にしているのがガイドライン工法ですね。なるほど。でその中でもいろんな工事方法があるんだけど、よくやってるのは鉄筋を棟の土の中に入れてるみたいなことがあって、はいはい、コンクリートの基礎みたいな感じですねを土板でやってる、コンクリートじゃなくて土でやってるみたいな感じです。なるほど、そうなんですね。コンクリートの基礎みたいなので、なんかコンクリート流す前に鉄筋がいっぱい入ってて、そこにダバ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 なんか流してますよね。うんうんうん、あんな感覚を土でやってる感じです。だから初めに鉄筋をやっておいて、そこに土をバコンってやって、鉄筋と土で固めてしまったところに瓦を固定していくみたいな感じです。なるほど。まあ、結構その土の底の部分の固定度合いみたいなっていうのは結構しっかりするもんなんですか？そうですね、やっぱ鉄筋が入ってるので固まるっていう、まあ、鉄筋を通じて固まるっていうのと、瓦自体はもうその鉄筋に祝いちゃうんで落ちないってことです。うん、ありがとうございます。だからまあそういったところを、まあ、胸とかにしっかりしておけば、まあ今の現状だとそれが一番こう しっかりと補強されてる状態というか、
しっかりとした状態の棟っていうことですかね、それが。そうですね。で、まあ、ただそれなりに棟のやり替えだけでも費用がかかってくるので、まあ、今いろいろと安価な方法でやることも開発して、まあ、そういったこともできるようにはなってるので、いろいろと聞いてみるといいかもしれないですね、河原屋さん。なるほど、分かりました、ありがとうございます。今回ですね、まあ、瓦の修理っていうところからいろいろお伺いして、まあ、ちょっとその入り口の問い合わせの部分どうするかっていうところだったりとか、まあ、実際そのリフォーム業者さんとか、もし何かこう修理した方がいいですよって言われるときにどういうふうに対処すればいいかとか、であと一応最後のところでいくと、まあ、その災害のところですよね、に、備えるにあたって、まあ、どういったところを補強するのがいいかなっていうところを、まあ、お話をいただきました。で、石川書店の、YouTube チャンネルではですね、まあ、こんな感じで、屋根にまつわるお役立ち情報ということを、月2本ずつぐらいですね、動画で発信をしておりますと。で、まあ、こうやってご覧いただきながら気になることがあれば、まあ、ぜひコメント欄いただいてもいいですし、石川書店の方でも、常に相談というのは全国どこからでも受け付けていますので、ぜひお気軽にご相談いただけたらなと思います。はい、というわけで石川さん、今日もありがとうございました。はい、ありがとうございました。また次もよろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。